牛丼生活のサムネを撮ってるわけですけど、見てこれふざけすぎでしょ。アホだアホ、企画間違えてるよ。まあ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 、なんかもうみんなさ楽しくなっちゃってさ、うん、じゃあみんなで買いに行こうぜとか言って、うん、本当に1万超えたからね。ちゃんと1万超えてます。ちゃんと超えてます。吉田で1万っておかしいからね。おかしい。これだってなんかキムチ4個あるわとか言って、なんか悩んでるやつ。トッピングが多すぎる。全員トッピングとかまでふざけ出したから大輝まず何頼んだの。まずネギ玉牛丼超特盛りプラススパイシー、スパイシーカルビカレー。以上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 。俺は牛とネギ玉牛の大盛りと大盛りカレーこの辺がふざけてるから、この辺、この2名がはい、君は、ライズアップ牛サラダ、野菜増し、キムチ、牛サラ、納豆なめてるな。トッピングが飯1個もねえのに野菜まみれなの。はい、この人はちょっとその前にあの、店員さん焦りすぎてペン入れちゃってる。焦りすぎすげえそんなことある。で、俺はキムチ牛丼大盛り、キムチプラス3の生姜焼き並み、あとサラダ。まあ、俺ダイエット中なんでサラダ。マジでダイエット中言うな、マジで残すよ、お前自腹だから。大丈夫、大丈夫ですよ。これ絶対残す。これ残した人、これ全員、これ全員分自腹ね。俺はもう自分の分払っとくから。絶対に空気ねえじゃん。おかしい。残しとき、残しますなあ。それあれやったら全員そうなるから。残しますか。波10個。波10個。いや、しょうがないな。すげえうまそうなんだよ。吉野家すごいよね、クオリティ。やばい、超美味しいよな、マジで。美味しそう。はい、いただきます。いただきます。いただきます。はい、じゃあもうね、みんな食べてますから、うん、はい、もうねえし、ほとんどもう僕もないっすよ、もうカスパイシー。このね、一番うまい、俺の中で生姜焼き、はい、うまいよな、これな。お前も知ってるもんな。めっちゃうまい。これいっちゃうまいんですよ。大輝はもう2個食べてる、ね、あ、もう2個かな、ほら。もうカレーと半分ずつ食べてる。テロだね。あ、うまいね。もうカレーとネギ玉牛丼はまだ未開封ですけどね。俺牛サラダ。もうすごい。サラダ、ね、意識高っ。そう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 。お前牛サラダ頼んでよ。そんな肉増さない。うまっ。あ、もう最高やな。もうカメラとかどうでもよくねえ。もう、まあ、もう食おうぜ。普通にジェイさん何頼んだんですかこれ。俺も超特盛り一択っすね。超特盛り一択。超特いったんだ。堅実、堅実やな。堅実に。おお。一応ね、ふざ、一応悪あがきとして卵2個にした。おーい、かわいい、かわいい、かわいい。いいね、卵めっちゃ多いな。すげえ、うまそう。いただきます。はい、もう最高やからね、卵と組み合わせてね。それです。あー、マジでペテロテロ。テロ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 。うん、おうわ、うまそう。あ、いい食いっぷり。まゆまゆまゆね。もうすぐゴールデンウィークじゃないですか。はい。もし5連休もらえたとします。はい。あ、その5連休みんなは何しますかっていう。みんななんか休日何やってるってあんま知らないからさ。知らないな。で、そんな5連休ってあんますることないじゃん。確かに。別に面白いことないけど、普通に編集の勉強します。うん、向上心。何にも面白くないけど。なるほどね。ちなみに俺は、うん、福岡で5連休ずーっと飲み明かす。あ、福岡ね。福岡飯美味しいからな。俺国内が好きなのよ。あ、まあ英語喋れない人だから不自由。まあまあまあ、そうだね。バカだし、うん、英語喋れない、バカだしね。うん、全然それには触れない。バカだし、ね、別に別に否定することでも。でもだってバカだから、そのまま海外行ってもなんとか通じるよ、なんとか。ジェスチャーでいける。その体コミュニケーション。そうそうそう、いい、いい、広げんな、広げんな、広げんな、その口を。ジェスチャーでいける。やめろよ。得意じゃん、そういうの。似てるけど、俺はちょっと沖縄行きたいね。あーあー、いやー、沖縄いいね。沖縄ね。1日目の昼ぐらいに飛行機乗って、で、最終日はもう普通に夜帰ってみたいな。その間はもうナンクルナイサーですよ。ナンクルナイサーですよ。うわ、サーターアンダーギック食べて、ゴーヤチャンプル食べて、海あるじゃん、沖縄には。で、昼間海で焼いて、で、夕方はこうビーチでこうワインクリンクリンクリンしながら乾杯するんですよ。俺5日でしょ、うん、あったら絶対行きたいのがイギリス。黙れ。俺イギリスマジ行きたい。黙れてなかった。なんでだよ。行かせてくれイギリス、うん、2日飛行機取られるけど、うん、ないけど3日行けるじゃん、うん、その3日でもいろんな場所行きたいの、うん、ビッグベンとかね、イギリスのマジでこうパッとかやりたいし、まあ、クラシックの聖地なんですよ。出たー。出たー。それやったらさ、ああ、それは一人で行くの？ウィーン、はい、これ一人です。一人で行きます。いや、俺むしろ行きたくない、一人しか。もう本当におしゃれに浸りたいみたいな。そう、一緒に行ってやるよ。いや、無理。絶対来んだよ。フィギュアスで何だ食べたいの？フィッシュ&チップス。え？フィッシュ&チップス。あー。それしか知らないで。
全く知らずに英語の教科書に載ってるフィッシュ&チップス。イヌバは倦怠高酒だよ、僕は会社だよ。実家帰る、実家3日はキャバクラだろ。風俗ツアー、風俗ツアー全国。あ、いいね、やんねやりそう。俺付き合うよそれ全然。いいよ、やんねえから。北海道行ったことないから、北海道。おお、へぇ、マジか。そうなんか、俺行きたいもん、日本の時。あ、そっか。何したいの、北海道から。北海道どうせあれでしょ、なんだっけ、すすきのだろ。すすきの、すすきのでしょ、日本最大の。あー、やべえ、まだ引っかかった。はい、すすきの行くでしょ、どうせ。行かないやから、そっか。行かない、行くやん、絶対行かない。4日目に帰ってきて、最終日はもう家でひたすら寝る。あー、それもいいよね。リア、それもある。すっごいリア。最後は寝た方がいい。嘘。あー、確かに。それだったら気持ちいい。なるほどね。俺も海外行きたいな。海外行きたい。似てるかも。俺アメリカがいい。うん、アメリカ。アメリカね。アメリカ意外と行ったことないでしょ。アメリカあるよ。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 で、動画見てた。俺ら仕事でニューヨーク。あれ、あれ確か、正義、たつきにニューヨークのお土産やってたよね。うん、あれ、あれ、ニューヨークのお土産だね。あれ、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 俺メンバーだったの。あれ、その頃。俺、あれ見たよ、海外で。メジャーリーグ。ああ。本場ってやつ。本場見たい。マジで。じゃあさ、リアルにさ、じゃあ、かん、あ、じゃあ、さい、俺、います。埼玉出身じゃん。お前最初から言いました。お前埼玉出身今で5秒かかる。俺は埼玉出身じゃん。じゃあ5日間埼玉県内だけだった。いやー、おもろいぞこれ。5日間ね。それいいじゃん。だとしたら。だとはい。5日間埼玉で飲み歩く。飲み歩く。どこあるの？大宮、大宮。大宮住み。大宮。ずっと大宮。5日間埼玉でどう過ごす？じゃあ。それは俺は一緒だよね。父に行くしかないと思う。多分キャンプかなんかしたい。そうするしかない。だと言って5日はキスな彼女みたいに星空でもなんかいいでしょ、めっちゃ。5日間あったら最高だ。ええやろね。そういうことか。あんま、あ、でも秩父だったら見えるか、確かに。ミス否定してくれと。ブスやねえ感じになりますよ。でも、ほんとね。もう一回先にして。先にして。ブスじゃねえよ。ブスじゃねえわ。オッケー、はい。川越とかもいいじゃん。使え使え。川越ね。川越。川越はいいです。川越いい。あ、小江戸ね。そうそうそう。小江戸。見歩くなら川越めっちゃいいから。そうだよ。大見える全然いい。川越。そうだ。風情あるから。でも、ミニ京都みたいなところ。うん。いや、俺あんま興味ないんだよね。そういうの。いや、興味なさそう、バカだもんな。一緒、鎌倉とか行くでしょ。大宮と所沢で飲み歩くわ、じゃあ。あー、なるほど。なるほどね。所沢飲み屋の街だから。所沢であれだね、ビール飲みながら西武ライオンズ戦に行く。あー、おー、一日それだね。一日それ、一日それ、一日それあるから。そう考えたら、埼玉で贅沢ってないのかも。ないね、贅沢だね。恥ずかしながら、さすが。俺は熊谷行くかな。熊谷に、まあ俺は知ってるんだけど、結構エグいリゾートでも1個ある。へぇリゾートホテルがあるんですね。ないないない。あるある。ないない。あります。あります。幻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 。そこはめちゃめちゃいいよね。するんか。じゃあ幻だって。幻。めぐるから秩父、あー深谷、深谷、深谷、深谷。深刻になんもないよ。なんかあるでしょ。ネギ、ネギ、ネギ。うん、ネギ美味しい。ネギ美味しい。ネギ美味しいじゃん。ネギな。そうか、そうか、そうか、そうか。それは次、理解、そうか。せ、せんべい、せんべいね。そうか、せんべい。いや。あ、いい、いい、もういい。埼玉いいとこあるっしょ、でも。どこどこどこ。北川辺町っていう。そうなんですよ。すごいね、なんかね、水の、なんかいい感じのところがあるんですよ。星が見え、上の方。星は見えない。あ、見えない。星は見えない。上の引っ張られすぎ。埼玉の上の影響かな。俺も思った。飲み歩くわ。そこで。そこで。景色が大事なの。飲み歩くんだ。そこで飲み歩く。ワンカッポ好き持ってたから。一番飲み歩くってことは合わない。やめてよ、お前が言うのだけは。休みがあったら、はい。イギリス。イギリス。ゆっくりする。いえ。沖縄、福田、福田、福岡、北海道、アメリカ、北海道、巡り。ですかね。はい。バラバラね。みんな。バラバラな。まあ正直興味なかったけどね。それ言う。それ言う。どういくかは。なんで聞いたんでしょ。それ言う。念のため。念のため。どういうなんか逃亡した時のため。逃亡。すげえ。あいつアメリカ行ったなって。連絡したからアメリカ行ったら。逃亡。追えねえ。アメイギリスアメリカ追えねえから俺ら。追えない。
こいつ一番見つけるの簡単じゃん。え？いやいやいや。やべやべ。なるほど。もうシーディス的な感じだ。怖い怖い怖い。調査だった。もう今いいよ。別で。なん